ここは皆さん久しぶりです。お元気でしたか？今日は三種記念館にまた来ました。以前もちょっと来たんですけれども、実は新しい体験ができたということで、今日その体験をちょっとやってみたいと。はい、じゃあ皆さん一緒に入りましょう。何の体験だろうな。お邪魔します。あ、お久しぶりです。パークさんいらっしゃい。どうぞ上がってください。あ、ちょっといいですか。どうぞ。お邪魔します。なんかいい新しい体験ができたって聞いたんですけど。あ、そうですか。聞きましたか。はい、今ね、実はこれシルクで巻いたランプを作ってるんです。あ、これですか。そうなんですよ。で、ちょうどね、あ、いいところへ来てくれました。今作っておりますのでね。はい、シルクで巻いたランプシェード。パイクさんご覧になってください、はい、このお鍋にね、繭が入ってるでしょ、はい、今ちょうど15個入っております、はい、この繭をね、このザグリっていう機械で引きまして、はい、絹糸を作るところです。あ、はいはい、今絹糸をこういう風な形で小枠にかけまして、こういう形で、はい、どうですか、繭が踊ってますね。阿波踊りですね。阿波踊りです。はい、まあこれ阿波シルクって名付けております。はい、ほんまや、ワイワイしとる。これをね、大勢の人に体験したりね、見てもらいたいと思っております。はい、なるほど。はい、ぜひ広めていただいたらと思います。パイクさんどうですか、やってみますか。どうぞ。いいですか。はい、どうぞ。変わりましょう。挑戦してみます。はい、はい、じゃあ行きますね。はい、どうぞ。うまく動いてるね。真面目な顔しとるな。パイクさんお上手ですね。あ、そうですか。上手か。糸ができていってますね。ちょっと今切れたんがありますんでね、パイクさん。ちょっとゆっくり回してくださいね。はい、どっかに糸口があるんです。あ、取れました。どうぞゆっくり回しちゃってください。はい、こうやってここを置きましたら、はい、くっつきます。すごいですね。はい、あ、ここもお休みですね。もう一つお休みしてますね。糸口を探す技は、はい、もうこれはね、昔からこの稲の穂先しかないんです。機械がいいんですけど、やっぱ人間がしないといけないことが残ってるってことですね。そうですね、これはい、どっかにあるんですけどね。ちょっとお休みが見てました。はい、はいはい、お休みが長かったですけど、はい、どうぞ。なんか早いですね。早いでしょ。何よりも、はい、1回転するとね、はい、このレバーが1回転すると2メーターほどの糸ができます。はい、これ、ええ、それがくるっと、はい、だからそこからですね、1回転する1メートル、ええ、2メートルになります。私の身長ぐらいの、はい、できるんです。ええ、で全部で約パイク、はい、1200メートルぐらい行きます。1200、はい、この糸はね、すごいですね。これでまあ600回ぐらい回転するんです。この子たち結構すごいですね。すごいです。3日2晩ね、うん、夜も昼も休まずにね、うん、糸を吐きます。はい、そういったおかげでこういうふうにできるんです。はい、休まれるとね、糸がこういうふうに一定の糸になりません。ああ、団子になったりいろいろしますんでね。カイコはほんま働きもんやな。この機械はまあ昔の機械だと思いますけど、結構新しく、なんか木が新しく見えるんですけど、これはね、明治時代にね、はい、使われてた機械なんです。それを復元したもんです。この農家にはどこにもね、こういう機械が使われていたようです。そして糸を作って、それを機織りして家庭の絹の着物として利用されていたようです。なるほど。昔はそれぞれのお家にこの機械があったんやな。いや、回るな。さなぎ見えてきましたね。そうですね、薄皮になりましたよね。はい、はい、ちょっと
正直に言うとちょっと気持ち悪いんですけど。いやいや、外国ではこれをね、食べ物に利用しているようです。オランダはちょっと違うと思いますけど、中国とか韓国ではね、これがもう高級料理店で出ておりますんで、はい、怖がらなくてもいいです。私の分あげますから。あ、はい、ちょっと食べたくはないな。あ、切ったね、はいはい、今ちょうど切ったね。まだ完成してないよ。今は藍染めの糸、はい、ここの穴に通しまして、まあ持つときに便利なんでね。パイクも通してみて。はい、そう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 、はい、そしたらそこで切りましょうかね。あ、はい、サイドで切りましょう。はい、それで完成です。はい、完成です。はい、かわいくなったな。いいですね。バイク、お疲れっす。すごく綺麗です ね、なんか落ち着いたね。はい、ツヤもあるし。で、ここにライト入れて、そうです、これにね、LED の電気を入れてください。はい、はい、LED も徳島ですしね。そうです、はい、LED は徳島で多く作られとるけんな。はい、あー、できましたね。あー、いいですね。いいですね。これはやっぱり落ち着きますね。落ち着きますよ。やはり天然のもんってね、素晴らしいですよね。そうですね、これ全部天然のもんですよね。そうです。しかもシルクも藍も、そうです、木も。 LED はちょっと違うかもしれないんですけど、はい、まあ、県内でできるもんです。はい、そうですね、はい、もう徳島のもんですね、これは。そうです、はい。LED の上に眉をかけたら柔らかい光になるな。できましたね。すごく良かったですね。そうですね、皆さんにね、ぜひ利用してもらいたいと思います。そうですね、皆さんにやってほしいですよね。それはどうすればいいんですかね、皆さんに。前日なり予約していただいたらいつでもできるようにしております。ぜひ体験を含めてね、こういうものを作っていただけたらと思いますので、よろしくお願いします。はい、じゃあ皆さん予約入れて、ぜひ美馬の徳島ならでは のこの体験をしてください。じゃあ、はい、今日はありがとうございました。いや、こちらこそありがとうございました。よろしくお願いします。ぜひ来てね。じゃあバイバイ。前田さん、ありがとうございました。なんかこの音に似とる音あるな。落ち着きますわ。猫か。